と知り合いから聞いたんですけど、電車の踏切、カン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 っていうのを、待ってる時に、おじいちゃん寄りのおじさんが、すっごい至近距離で近づいてきて、すいません、火貸してもらえますかって言ったんだって。そしたら、タバコ吸わないから、その人。ごめんなさい。ないですって言ったの。タバコ吸わないでごめんなさいって言ったら、そうですか。ありがとうございます。そしたらその人、その電車に飛び込むってだけの話。だからもう確実に私の知り合いが最後に喋った人になっちゃった。でも本人は、なんか火持ってればよかったみたいになるじゃない？すっごい後味悪く。だからそこの踏切使わなくなったって言ってた。いや、おい。なんて話してくれてんだよ。怖っ。田中さんのさ、目の前で飛び込まれた話、あったでしょ？ありましたね。そう。なんかね、多分私も、